ルートガイドを終了します。こっちの方がいいですね。安い。36センチ。ブラクイ。意外とつかないね。
あ、しまった、水が引っかかっちゃった。ちょっとはんぺんがいっぱいになっちゃった。ちょっとこっち側にずらしましょうか。やっぱ温まったと思うんだけどな。タコさんウインナーがなかなかうまくくるんってなんないですね。それではいただきますと、あー、すごい綺麗。うん。タコさんウインナー。今日のディナーはおでんです。よし、ちくわを食べよう。うん、開く。赤。半分がここ。